はい、レオンです。今回はね、IO データの DVD 見れると、あとこの Fire HD10 にCD デコミュージックアプリ Android 版ダウンロードインストールやってね、CD の方取り込みの方やっていきたいと思います。今回もピョーコとマユの参加で Fire HD10 ですね。早速 Google Play の方から、待ってよ、またこれ載ってますね、Google Play。 これね、縦画面にしか対応してないと思うんですよ、 CD レコミュージックは。ちょっと検索で、CD レコ、あ、これ音が入ってるな、音消しとかないといけないですね。取り込んで CD の楽曲流せないからね、音源は。 CD って出てきますね、 CD レコミュージックってありますね。これなんか2種類ぐらいなかったかな。CD デコっていうのもあるんですよ。CD。CD デコ。で、一応入れるとね、2種類出てくるかな。これは旧バージョンですね。下のやつですね、 CD デコミュージック、こちら CD デコミュージック、 CD デコで CD を取り込み再生、取り込む CD の楽曲ジャケット画像を自動取得。これはね、 Wi-Fi に接続、iPhone8 の場合はね、スマホなんで、モバイル通信で、インターネット接続、これインターネット接続しないと、これ CD ジャケットの画像とか自動取得できないんですよ。だからこれ Fire HD10 は Wi-Fi 接続のみなんで、 iPad とかと違ってね、 iPad はモバイル通信できると思うんですけど、 Wi-Fi も、これは Fire タブレットはできないんで、 Wi-Fi 接続のみなんで、一旦ね、 CD、 iPhone8 で最初やったみたいに、楽曲の取り込みは後で、 CD の楽曲取り込みやった後に、Wi-Fi 接続設定でこの DVD 見れるの SSID を接続先設定やって、楽曲取り込みして、その後に Wi-Fi 接続先をこの Wi-Fi ルーターの SSID に接続設定やってから、後からになりますね、楽曲、このジャケット画像取得は。 AD デコでアナログ音源を録音再生、録音するアナログ音源の曲名、ジャケット画像を自動取得。曲に合わせて歌詞を表示。Android の中の曲も再生、歌詞表示できる。気分に合わせて4つの自動再生。再生中の曲から4種類のプレイリストを自動で作成。Android 版も一緒だと思うんだけどね。アプリをインストールする。まあこれ Google Play だからね、ちょっと説明ちょっと違うんだけど、あとは一緒ですね。ただショップの、ストアの違いですね。インストールやりますか。
CD レコミュージック。iPhone 8よりちょっと時間かかりますかね。まあ、早いですけどね、これも。今インストール、ダウンロードは終わって、今インストール中に入ってますね。この DVD ミレルはもうすでに電源入れてるんでね。ちょっと時間かかりますね。OK ですね。こちらですね、さっきの DVD ミレル入れたんで、今度 CD レコ入れるんで、あのちょっと設定、あの Wi-Fi のあの設定ちょっと Wi-Fi ちょっと画面ね、このタスクから間違って、さっきね iPhone8 でちょっと CD 作成の時にちょっと取り込みやったんですけど、最初に取り込みやったのかな、設定で、あの Wi-Fi の SSID ちょっと映っちゃったから、あの俺の編集でカットしたんですよ。だから映らないようにしないといけないんで、今度インターネットの Wi-Fi の接続先を、自分 Wi-Fi ルーターエレコム使ってるんですけどね、あの光、あの NTT 光ね契約してて、でルーター付きモデムなんですけど、でそれに Wi-Fi、 あの有線 LAN Wi-Fi ルーターを、エレコムの Wi-Fi ルーターを有線接続で接続してるんですけど、今度はオフに、今度エレコム、あの DVD ミレルの方に変更するんで OK ですね。一旦この設定のやつ、ちょっとタスクちょっと消した方がいいですね。これで一応スタンバイなんで、今回はねこれやるんで、 AKB だけじゃなくてもあれなんですけど、 AKB ばっかりやってるんで、これスーパーフライですね、前の、結構前のやつなんだけど、 CD デコ、これ縦画面しか対応しないんですよ、多分。あのスマホって縦ですよね。CD レコがデバイスの写真、メディアおよびファイルにアクセスすることを許可しますか？許可。CD レコ。ちょっとなんか間がありますね。あ、これまたアンケートみたいなやつがあるわ。同意する、始める、これなんか音楽が流れてますけど、ちょっと見てみますか、何分なんだ、もう8分なのか、8分半、早いな、これ。いいか、ちょっとこれ曲はもう消すから、音は長すぎて、うん、アンケートですね、ユーザー情報の設定ってなってますね。もちろんこれは見せたくないから、生年月日だと性別だと住まいですね、どこに住んでますかっていうことで、これですね、一緒ですけどね、 CD を取り込む、これ入れるんで、これこれ何曲入ってるんだろう、スーパーフライね、14曲ですね、あの AKB のあのサムネイルと一緒ですね、これ入れるんで CD を取り込む
著作権に関する注意事項。音楽 CD に記録された音楽は著作権法により保護されており、複製は指摘使用の範囲に限られています。これを超えて使用した場合は著作権法違反となりますので、十分にご注意ください。ドライブ、これできないんですよ今。インターネットにも接続してないから Wi-Fi ルーターの SSID に設定してないからでしょ。音楽データベースに接続できませんでした。 CG の情報を取得するためにはインターネットに接続している必要があります。インターネットに接続していることを確認してください。これはいい。じゃあとりあえず取り込むんで、あ、そっか、音質ですね。音質はね、高音質でしょうか。上から2番目 AAC320kbps にするんで、でこれで開始。1から今不明な楽曲のジャケット情報を取得してないから不明なアーティストになってんだけどね。後で Wi-Fi 設定からの Wi-Fi ルーターの SSID に接続先設定するから、でそしてジャケット情報を取得するからね。とりあえず今何分で、今38分、13時38分。どんだけ時間かかるかな。38分、ちょっと時間かかるね。 iPhone8 の時より HiHD10 はこれで一応終わりなんだけど、 DVD 見れる動画は次、あと FireHD8 と Fire7 があるからね、あと4本、あと2本ずつ撮らないといけないよね。DVD 見れる、めっちゃ動画撮ってるけど、 iPhone8 から撮ってるんですけど、あの開封、商品紹介からやってるから開封にいろいろやってるんでね。今3曲目、ちょっと今1分経過してますけど、3曲、ちょっと時間かかるな iPhone8 より。まあ CD によっても違うからね、データ量がある違うんで。でも早いっすよ、4曲でしょもう。曲の長さにもよるんですよ。これ4分大体超えてるから、このスーパーフライの曲は。ただあの9曲目は短いですね、2分50秒で。11曲目も短いですね、3分22秒。ここ下に書いてますね、 CD 取り込み中5曲目、14曲中5曲目。だいたい4分ぐらいですね、曲1曲あたり。短いやつも多分あると思うんだけど、12曲目も短いですね、2分52秒。最後の14曲目が3分33秒。今だから不明のアーティストってなってるんだけどね、アルバムタイトルとあと曲のトラックってなってて、不明のアーティストってなってますね。今7曲目もうちょいで終わりだよ。7曲目が一番長いかもしれない、4分40秒、だいたい4分半ぐらいですかね、平均4分20秒ぐらいかな、4分10秒ぐらいか。今トラック9曲目、トラック9ってなってますけど、もう終わりますね。38分からスタートして今 3分経過、だいたい4分ぐらいですかね。 iPhone8 でもだいたい平均4分ぐらいだったから、 CD 取り込みのかかるもう所要時間が。10曲目も終わりだから、今10曲目終わって、トラック10終わって、今11曲目、トラック11にも入りました。あ、トラック11早いな、3分22秒だから、やっぱり曲の長さでやっぱり変わるね、やっぱり。
11曲目終わった今12曲目も2分52秒なんで早いっすね。終わりますね。13が長いっすね。トラック13 4分25秒あ、でも早いな。今4分経過、だいたいよ4、5分ですかね。今4分しかまだ経ってないから、最後の3トラック14あとこれで終わり。3分33秒で早いっすね。もう終わりますよ。だいたい4分ぐらいですかね。あ、終わりましたね。4分ですね。早い。とっても早い。これももちろん CD、さっき作成して、それから CD、再生できたんだけど、もうあれはもうやったからね、やらないんで、CD 取り込みだけやるんで。で、これね、このソロタでこうやって、あ、違うな、ここだ。これはね、CD、あれなんですけどね、アルバム。あ、今度 Wi-Fi。これね、不明のアーティストっていうのが、アーティストでやった方がいいですね。不明のアーティストって出るんですよ。これですね。あ、違うな。あ、一番下だね。2022年3月27日、今日の日付に13時37分。これなんですけど、これ今から Wi-Fi ちょっと設定変えるから。これで一応 CD レコミュージックのからジャケットをちょっとでよ、これ不明のアーティストした、この点々点ってやつ、アルバム情報を再検索にしてみて、これ今は多分できると思うんですよ。候補データでロード中、今インターネットに接続してるから、ちょっとくるくるが時間かかりますね。あ、できたのかな。ちょっと意味がわからないんだけど、 AKB48 アーティスト、これですかね。これはね、これスマホっていう意味なんですよ。で、これは PC から iTunes で取り込んだアルバムっていうことですけどね。これはスーパーフライ S なんで、これですね。アーティストですよね。あれ？今入ってねえな。アルバムでちょっと、あれ、まだ変わってねえな。なんだこれ、今やったんだけど意味わからないですね。不明のアーティストのままだ。これアルバム情報再検索やってるんだけど、あ、今だ。データベース問い合わせ中。 OK ですね。これですね。これなんで、マインドトラベルっていう同じやつっすね。
これっすね、適用。さっきちょっとなんか終了しましたね。今検索 OK ですね。アルバムアーティストでまずやってみるか。 S スーパーフライ、あれ、あ、これはあれか、アーティストで、なんかおかしいな。あ、そっかそっか、 AKB48 に塗ってたからか。スーパーフライありますね。あ、ラブ&ピース&ファイヤーはこれ完全にあの3枚組ですね。ベストアルバムですね。あ、これだこれ、今のやつ、これマインドトラベル。曲はあの音を入れてないから。あ、これできるな、これは。あ、いいね、こうやってマインドトラベル。これね、マインドトラベル2種類あるんですよ。これは通常版で、もう一つはね紙仕様のあれになってるんですけど、あれはね限定版ですね。これ通常版になってますね。これですね、これいろんなの主題歌のねタイアップドラマとかね。スーパーフライ最近は見ないんだけど、こうやって、これはす、あ、これはねこのアルバムの情報ですね。ローリンデイズっていうのはあのボスってあの天海祐希が主役のやつがあったんだけど、あの刑事のドラマだったんだけど、ビープ漫才ギャングっていう映画のフライトゥーザム、ルパン三世の主題歌、魂レボリューション、サッカーテーマソング、アイズオンミー、PSP 専用ソフト、ザ・サードバースデーテーマソング、ディープオン。あ、こうやって結構これはあのアーティストスーパーフライの、いいね、スーパーフライの情報ですね。すごいね。これはあのスーパーフライのディスコグラフィーですね。今までのシングルなんか、あ、ほとんどジャケット入ってるな。これ使えるでめっちゃ、これいいよ。曲に詳しくなる余計。一番新しいのはどれかってわかるでしょ。あ、これ2020までしか出してないのか。あのドクター、あの米倉涼子のドラマのドクター X の主題歌も結構歌ってたからね。4作目ぐらいまで歌ってたのかな。でもう一回見てみよう。通常版、限定版っていうのをまた入れないといけないのかな。いいか、また戻るんだこれ。はい、こういう感じですね。あ、ちょ、ローリンデイズでしょ今。ビープ。何曲目っていうのは分からないねこれね。ローリンデイズが最初だからね。これまた戻るんですよ、最後までいったら。ワイルドフラワーっていうのも主題歌ですよね。あれも天海祐希が主役のドラマだったけど、反町隆史とかと武井絵美とか出てたやつだね。オンリーだ、これで終わりっすね。はい、以上にしたいと思います。今回ねあの DVD IO データの DVD 見れると、あとこのCD レコーミュージック Android 版をこの FireHD10 に
ダウンロードインストールやって、このスーパーフライのマインドトラベルアルバムの楽曲をね取り込んでみました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイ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 。次はね FireHD8 やるんでね、 Wi-Fi 接続設定とか Wi-Fi 接続設定と DVD 見れるダウンロードインストールして DVD 再生やるんでね。はい、失礼します。